よし、バロンの街で、操られていたヤンを仲間にしたぞ。今日も進めてるわね。道中雑魚敵に苦戦してばかりだったから、攻撃の要のヤンが戻ってきてくれて感激だぜ。前回はボスを紹介したけど、フォーって雑魚敵も強くて参るのよね。シックスはそこまで雑魚敵に苦しめられた覚えはないけど、フォーとファイブは段違いだよな。異様に印象に残る雑魚敵が多いわね。この後どんな強い敵に苦しめられるか、思い出して心の準備をしようかな。いいわね。じゃあプレイヤーを苦しめた雑魚敵、紹介していくわ。まずは、サタナジュニアよ。誰だっけ？幻獣の洞窟に出るわ。必ずサタナイトと一緒に出るわよ。ああ、ちょっと思い出したかも。親子かな？って思ったやつだ。この親子みたいな組み合わせが、とんでもなく凶悪なのよね。なんだったっけ？まずサタナイトの攻撃が鬼のように強いわ。一発で1の HP は半分くらい持っていかれるわ。それは強すぎる。バックアタックならリディアは一発で倒れるわね。肝心のサタナジュニアはどうなんだ？サタナジュニアの攻撃は全然強くないわ。100から200くらいのダメージね。じゃあなんでここで紹介するんだ？サタナイトの紹介でいいんじゃないか？マリサ忘れちゃった？サタナジュニアの真の恐怖を。なんだ？なんかあったっけ？昆虫よ。あ、思い出したぞ。こいつはヤバいやつだぜ。本当にヤバいわ。物理攻撃へのカウンターに昆虫をしてくるのよ。前衛組が真っ先に混乱するから、地獄を見たぜ。リディアが混乱するのもかなりまずいわ。エッジにファイラとかされて、おしまいよ。召喚されたら全滅だ。コンヒュでプレイヤーが大混乱してる間にも、サタナイトの攻撃は続くわ。しかも、ローザとリディアへの攻撃をかわそうと、セシルがカバーをしていると、混乱した仲間すらかばい始めて最悪よ。パラディンの鏡か、むしろ攻撃当ててくれー。じゃあカウンターを発動させないように、一発で倒せばいいと思いがちだけど、意外と無理なのよね。なんでだっけ？ HP が3480あるのよ。サタナイトより高いし、一発で倒すのは無理ね。この時点でそんなダメージは出せないよな。前衛の通常攻撃で、700から900ダメージくらいかしら。仮に800ダメージなら、4回以上攻撃しないと倒せないわ。それだと3回も混乱されちゃうぜ。そうなのよ。だから無駄に戦闘不能者を出さないためにも、先にサタナイトを倒しましょ。そうだな。被害を最小限にするためには、サタナジュニアは最後まで手出しできないな。完全に防御したければ、混乱防御付きのねじり鉢巻きを装備するといいわね。おう、救世主。全員が装備可能な上、バロンの街で売ってるしね。ただ防御力は1だから、サタナイトの攻撃がより痛くなる欠点もあるわ。それは困るかも。でも力が5も上がるから、与えられるダメージが上がってむしろ早く倒せるかもしれないわよ。確かに。幻獣の洞窟に行くときは、ねじり鉢巻きを全員分用意しとこう。それと、どちらにも凍土が有効よ。サタナジュニアにはサイレスも効くわ。そうだったのか、焦ってそれどころじゃなかったぜ。沈黙状態にさえしてしまえば、こっちのものよ。メイジマッシャーやエルフィンボーで魔導士特攻をつけば、すぐ倒せるわ。サタナジュニアは魔導士なんだな。特攻なら4倍ダメージだぜ。倒し方が分かったら、レベル上げに利用するといいわ。サタナイト、サタナジュニア合わせて4体で、4270も経験値をくれるのよ。おお、それは大きいぞ。ほぼ4体セットで出るもんな。同じ幻獣の洞窟で一番効率よくレベル上げできるわ。ということで、サタナイトとセットで出てくる、見た目通り悪魔の根拠が恐ろしいモンスター、サタナジュニアを紹介したわ。次はアサルトドアよ。出た、さすがにこれは覚えてるぞ。フォーを代表する雑魚敵ね。これ抜きにフォーは語れないわ。封印の洞窟だったな。まさか、扉が襲ってくる、とは思いもしないぜ。本当にびっくりしたわよね。その後は扉を見るたびに疑心暗鬼になるわ。しかも、鬼強なんだよな。ターゲッティングされたと思ったら、ナインディメンジョンで即死するのよね。何をされたのかわからなかった。で、ポルナレフ状態になったぜ。派手な音もなく静かに倒れるものね。プレイヤーは大混乱よ。しかもカインがターゲッティングされた後、すぐジャンプしたから助かった、と思ったら、すぐ下の隊列にいたリディアが即死したわ。ターゲッティングの意味ないだろ。この教師で蘇生しては倒れ、蘇生しては倒れ、と負のスパイラルに陥るわけね。これ、どうするのが正解なんだっけ？実は、ナインディメンジョンはリフレクで反射可能よ。そうか、じゃあターゲッティングされたらすぐリフレクすれば楽勝じゃん。それが、ターゲッティングされた後じゃ、到底リフレクは間に合わないのよね。そうか。そんな素早かったか。素早さが54もあるもの。封印の洞窟の雑魚敵の中で最も素早いわ。月に行ってから出る雑魚敵と張り合える素早さよ。そりゃ間に合わないな。
ターゲッティング前にリフレクしてもターゲットにならないと意味ないし。だから、即死で倒れても蘇生せず、攻撃を続けて時間勝負で倒すのがいいと思ったけど。けど、そうすると経験値が惜しいわね。全員無事なら、それぞれ6000ももらえるのよ。ああ確かに。誰か倒れてる状態でかなり経験値をもらえて、損した気分になったもんな。そうなのよ。もったいないから全員分欲しいわね。それと、蘇生しない先方の場合、ドアからモンスターが飛び出した、時に泣くわ。そうだぜ。強敵が出てきたよな。大体はキマイラブレインね。封印の洞窟の通常エンカウントでも出会うと厄介よ。なのに一人以上戦闘不能状態で戦うことになるから、全滅もあるわ。キマイラブレイン。強力な全体攻撃があったような。ブレイズね。思い出した、炎みたいなやつだ。炎属性に見せかけて氷属性の技よ。最大 HP の4分の1もダメージが出るわ。そりゃバッタバッタ倒れていくわけだぜ。ちなみに即死から蘇生していた場合でも、回復していないとブレイズでまた倒れるわ。蘇生だけしても瀕死状態だもんな。しかも、なんとか立て直して撃破しても、キマイラブレイン分の経験値しかもらえないわ。頑張り損かよ。キマイラブレインだって5600ももらえるから、多い方ではあるんだけどね。アサルトドアのまま倒すには、どうしたらいいんだ？ HP は5000で、残り700以下になるとお友達を呼び出すから、そうならないようにしたいわ。仮に、セシルが一発で1700ダメージ出すとしたら、呼び出させずに3発で倒せるわね。この場合、セシルが2発攻撃した後に、1000とか半端なダメージを出さないようにする必要があるわ。リディアのリヴァイアさんで一発で決めるのは？詠唱時間を待てて、確実に5000ダメージ以上ならそれでもいいと思うわ。3発くらいで倒せるなら、攻撃は全部アベンジャー装備のセシルに任せて、他のキャラは、フェニックスのおがかりになるのが良さそうだな。ただ、この方法はセシルが必ず1700以上のダメージを出せないとね。そのためには多分、レベル40は必要よ。もう面倒だから、6000の経験値は諦めよう。ま、もらえたらラッキーくらいに思うのが楽ね。そのうちもらえると思うわ。なんてったって嫌というほど戦う羽目になるし。この後、扉の半分くらいはアサルトドアだもんな。悪夢ね。セーブポイントの小部屋もアサルトドアが守ってるものね。デモンズボールもいるし、カインは裏切るし、ほんと嫌だこのダンジョン。ということで、突然の即死攻撃にアゼン。扉が襲ってくるという前代未聞のトラウマモンスター、アサルトドアを紹介したわ。次は、モルボルよ。出たー、もはや FF 界を代表するモンスター。FF2 から登場している、プレイヤーのドギモを抜くルックスと技で大人気のモンスターね。大人気というのは語弊がありすぎるぞ。フォーデモシルフの洞窟で登場するわ。言わずと知れた、臭い息が凶悪だな。臭い息をされると、混乱、カエル、小人、豚、沈黙、暗闇になるわね。こう改めて聞くと、とんでもないな。カエル化した上沈黙したセシルが混乱して前に出てくるのは、絵面が面白すぎるわね。全然面白くないんだが、カエル化していると防御力が大幅に下がるから、アタフタしているうちにみんな倒れていくわ。カエルのままひっくり返ってて悲しすぎたな。なんとかエスナして解除しても、すぐまた臭い息の繰り返しよ。しかもエスナの詠唱中にローザが攻撃されて、回復が追いつかなくなって積むんだよな。モルボルは攻撃力も高いものね。シルフの洞窟ではぶっちぎり1位よ。どうにもならなくなって、無事なリディアに召喚を連発させる羽目になったな。イフリートを2回召喚しても倒せなくて、結局逃げたんだが。そして MP がなくなって、飛空艇にトンボ返りするまでがセットね。HP 高すぎないか？ HP は4200で、これもシルフの洞窟内でぶっちぎり1位よ。いろいろぶっちぎりすぎだろ。モルボルから逃げた後メニュー画面を開くと、状態異常が鬼のようについていて驚愕もするわ。ショックな出来事が渋滞しすぎなんだよな。どうやって回避すればいいんだっけ？これも、9ディメンジョンと同じくリフレクで反射できるわ。おう、そうだったか、それさえわかれば楽か？でも、開幕の1ターン目で必ず臭い息をするから、一人は犠牲になるわね。待て待て。一人犠牲になったら、それはすでに地獄の始まりでは？まあ、そうね。セシルかローザが混乱したら、開幕早々逃げる選択肢が出てくるわね。一人の犠牲も出したくないんだよな。それなら、装備で解決できるわ。でも、全部の状態異常を防ぐなんて、リボンですら無理だろ？そうなんだけど、そこは4の仕様をついていくわ。なんだなんだ？臭い息でかかる状態異常のうち、どれか一つでも耐性があれば全て無効化できるのよ。ええ？びっくりでしょ？例えばルーンの腕輪は沈黙耐性があるから、臭い息を無効化できるわ。なんだその仕様は。プログラム上の問題かしらね？救世主かよ。これのおかげで、ローザリディアにはルビーの腕輪かルーンの腕輪、前衛キャラのセシルたちには、ねじり鉢巻きの装備で貫通できるわ。臭い息、破れたり。あと、凍土も吹くわよ。
カエルにしてしまえば臭い息は使えないわ。なんだ、結構打開策があるんだな。これで宝箱の中から4体出てきても大丈夫だな。あれは地獄そのものだったものね。モルボルは万能薬が盗めるし、経験値もそこそこいいから、レベル上げにいいわ。シルフの洞窟に入るときは、レビテトと同時に装備も変更だな。というわけで、開幕の臭い息でアビ教官のモルボルを紹介したわ。続いては、ベヒーモスよ。5や6にもいた強敵だな。4でも強敵で、幻獣神の洞窟ではボス扱いのモンスターとして登場するわ。ボス戦の BGM なんだよな。ビビったがテンション上がったぜ。熱いわよね。月の地下渓谷では通常の雑魚敵として出るわ。しかし、幻獣神の洞窟の時は本当に苦労したぞ。まず、攻撃力が強すぎなのよね。月到着後すぐだと、エッジは間違いなくワンパンよ。一発で1500前後も食らうんだよな。セシルも2発で倒れるわね。ローザが回復しまくって、MP が枯渇するわ。エッジやリディアも、回復と蘇生に回ったもんな。焦ってローザにエリクサー使ったわ。わかる、ここで取っておいてたエリクサーを初めて使うよな。そもそも、幻獣神の洞窟を進むのに MP が枯渇しがちだものね。こんなに早く攻撃が来なければ。かなり攻撃が来るから素早いと思いがちだけど、実は素早さは3しかないの。じゃあなんでたくさん攻撃食らうんだろ。カウンターよ。すべての攻撃にカウンターしてくるの。そうだったのか、素早さが高いんだと思ってたぜ。魔法にさえカウンターしてくるわ。しかも、魔法全然効かないんじゃなかったか？そうなのよ。ベヒーモスは魔法防御力が異常に高くて、召喚やバイオでさえダメージ1よ。やばすぎる。この後入手できるバハムートでもダメだっけ？バハムートでも全然ダメージ通らないわ。それじゃあ幻獣神の洞窟でもラスダンでも、リディアのすることはなさそうだな。幻獣神の洞窟ではレベルが低くて習得してないけど、メテオやコーリーをするともっとやばいわ。生属性魔法か？なんかあったっけ？ミールストームで全員の HP が一桁にされるのよ。おわぁ、バルバリシアが使うやつじゃん。そうそう。ラスダンでエンカウント時には生魔法を覚えてることも多いから、注意が必要ね。じゃあ、とにかく物理でゴリ押しするしかないんだな。そうね。特に弱点もないから、殴り続けるしかないわ。余裕があればブリンクやプロテスで強化ね。殴っても殴っても倒せなかった気がするぞ。HP が2万3000もあるもの。ブルードラゴンやレッドドラゴンよりも高いわ。もともとはラスダンの敵だもんな。でも無事倒すと、4人パーティなら 14,250 も経験値をもらえるし、65,000 ギルももらえるわ。これは破格すぎる。幻獣神の洞窟では、嫌でも3回も強制エンカウントするから、お金持ちになれるわよ。嬉しいんだか嬉しくないんだかわかんないな。4回も戦う羽目になるのに、幻獣神の洞窟にはセーブポイントがないものね。ほんとそれだよ。まだ恨んでるぞ。しかも最新部ではバハムート戦が待ってるしね。全滅してベヒーモス戦もまたやり直しだよ。そうならないためにも、面倒だけど一戦一戦テレポで戻ってセーブしましょう。MP 的にも戻ってテントで寝た方がいいな。それと、ラスダンの真相部に行くと2匹で出てきて叫びたくなるわ。実際に叫んだが、ちなみにこっちが攻撃しなければ、ほぼ攻撃してこないから盗み放題なんだけど、レベルが99もあって全然盗めない上、盗めてもねじり鉢巻きよ。店売り品かよ。というわけで、セーブポイントのない地獄のダンジョンに、3体も鎮座する強敵、何にでも強すぎるカウンターをお見舞いしてくる、ベヒーモスを紹介したわ。次は、ブルードラゴンよ。ついに来たな、月の地下渓谷の強敵。レッドドラゴンとかなり迷ったんだけど、どっちも全滅を覚悟するほど強いな。でも、より攻撃が強いのはレッドドラゴンだろ？レッドドラゴンは、熱戦の威力が凄まじいし、通常攻撃も2回連続で殴ってきたりと、かなり派手な強さがあるわ。熱戦は1000以上食らって言葉を失った記憶があるぜ。一気に形勢が崩れるわね。でも、単体にならないとしてこないわ。確かにそうだったかも。HP はどちらも15000と少なくないけど、レッドドラゴンは弱点がある分削りやすいわね。ブルードラゴンだってあるだろ？忘れちゃったかしら？属性の弱点は皆無よ。レッドドラゴンは見た目通り氷弱点だろ？じゃあブルードラゴンだって。そうやってファイガして痛い目見なかった？あれ？あ、吸収。吸収されたかも。よく思い出せました。ブルードラゴンは見た目から炎弱点と思いがちだけど、なんと、全属性を吸収するのよ。全部、やばすぎだろ。この特性のせいで、属性がついている武器での攻撃も威力が半減するわ。ああ、だからレッドドラゴンより硬かったのか？4の仕様で、属性攻撃の吸収は魔法のみで、物理攻撃の場合はダメージ半減になるのよね。特にセシルは、生属性のエクスカリバーを装備してると思うから、よりダメージの打ち方が顕著ね。
防御力が特別高いわけじゃなかったんだな。防御力自体はレッドドラゴンと同じよ。魔法防御力はブルードラゴンの方が高いわ。まあ属性魔法は吸収するから関係ないけどね。バハムートは？ベヒーモスみたいに全然効かないんだっけ？いいえ、9999出るから、積極的に使ったらいいわ。それなら楽勝だな。でも、MP の枯渇問題があるわよ。う、棒の地味にして最大の問題。初めてブルードラゴンたちと戦うのは、地下5階のクリスタルの盾が入った宝箱なんだけど、そこからセーブポイントまでの道のりは長いわ。ドラゴンたちに会うたびにバハムートしてたら、エーテルがなくなってしまうわね。隠し通路さえ見つけられれば地下5階にもあるけど、買うと1万ギルト高いから、大量には持ってないもんな。毎回バハムートは使えないとなると、会うたびに面倒な相手ではあるわね。吹雪は熱戦ほどじゃないが、何度もされると地味にきついしな。そうなのよ。レッドドラゴンは弱点がある分、バハムートを使わなくても簡単に倒す方法があるけど、ブルードラゴンは弱点がない上、属性吸収するし半減もあるから、バハムートを封印した場合は地味に消耗するわ。短期決戦に持ち込めないから回復の回数が増えて、今度はローザの MP が枯渇するぞ。そうなのよ。どっちにしても MP 問題は解決しないわね。それに、レッドドラゴンはストップが効くけどブルードラゴンは効かないわ。無力化することはできないんだな。ただ竜族特攻はつけるから、ローザが回復の合間にアルテミスの矢で攻撃することで、時短と MP 節約ができるわ。リディアでもいいわね。竜族特攻は正義。竜族特攻といえば、ブルードラゴンはスロット3で竜のヒゲを落とすわね。手に入れてないな。槍だっけ？無知よ。竜族特攻がついたリディアの最強装備になるわ。欲しい欲しい。でも知性がマイナス5になるわ。リディアの知性下げてどうすんだ。そもそもリディアは黒魔法が強力だから、竜族以外でこの武器は使わないわね。あと飛竜の槍も落とすよな。でもスロット4よ。レッドドラゴンはスロット3だから、こっちの方が確率が高いわ。私もレッドドラゴンでドロップしたな。レッドドラゴンは3体で出ることもあるし、ブルードラゴンより倒しやすいから、レアアイテム狩りにはおすすめね。3匹のやつこそあったら地獄だろ。凶悪すぎるぜ。重なってて1匹にしか見えないしね。何度でも言う、なんなんだあれは。というわけで、攻撃は地味だけど、全属性吸収と軽減で地味にパーティを苦しめる、ブルードラゴンを紹介したわ。次はフェーズよ。顔だな。顔ね。月の地下渓谷の地下8階から出るわ。見た目と BGM で、脳内の警報音が鳴ったぜ。見た目は本当に怖いわね。生首がホラーすぎるわ。ボス戦 BGM だし、覚悟するわよね。見た目に圧倒されてる間に、自分とパーティにリフレクしてくるんだよな。なんだろう？って思わせておいてからの、超強力魔法の連発よ。まさかのリフレク反射使い。バイオ、ホーリー、フレアと最強魔法を乱発されて、バタバタ倒れていくわ。フレアとかホーリーとか、雑魚敵が使っていいのかよ？って思ったぞ。ダメージ2000くらい食らうものね。というか、こっちにリフレクかけてくるの、性格悪すぎだよな。おかげで回復ができないぜ。フェーズに反射させればできるけど、狙ったキャラには無理ね。自分は反射で回復するのがまたムカつくぜ。そうそう。リフレク反射で回復も、ヘイストもしてくるのよね。ただでさえ素早いのに、さらにヘイストなんてな。ヘイストがかかると、仲間一人の行動が終わるたび、フェーズの魔法を食らう羽目になるわ。さすがに早すぎだろ。スロー仕返してやろうと仲間にリフレクで反射させようとしたら、仲間のリフレクはすでに切れてて、そのまま仲間がスローになるのよね。それやったやった。ほんと腹立つぜ。反射でライブラしようとして、仲間の情報を読み取ったこともあったわ。エッジの HP 表示すな。で、リフレク切れてるなら、と全体回復を詠唱してると、またリフレクされるのね。もうコントだろ。そして逃げる、と、本当にトラウマだ。でもフェイズさんもちょっとお茶目で、こちらのリフレクが切れてることに気づかず、ヘイストしてくれることもあるわね。そのまま自爆フレアもしてくれ。HP が 37,000 と、棒の雑魚敵で第2位の高さだし、弱点属性もないから途方に暮れるわ。エンカウントしたら逃げてたから、倒し方知らないぞ。ライブラをすると、弱点は特にないって表示されるけど、実は雷属性の武器が効くの。ライブラ嘘つきじゃん。属性の弱点がないのは本当よ。フェイズは機械種族だから、機械特攻のある武器が有効なんだけど、雷属性の武器に、機械特攻がついていることが多いのよ。ああなるほど。特攻の方に反応するってことか。じゃあサンダガとかは意味ないってことだな。そういうことね。だからイカズチの爪やイカズチの矢で攻撃するといいわ。ローザは回復が使えないから、攻撃担当だな。回復は、リディアのシルフに任せましょう。700くらいなら回復するわ。700。ないよりはマシか。あとはバハムートね。これで勝てるわ。結局バハムート頼りなんだよな。そうそう。
フェイズはガラスのマスクっていう激レアアイテムを落とすわよ。おお、どんな性能なんだ？こいつが落とすくらいだし、凄そうだ。頭防具ではナンバーワンの物理防御力で、さらに面白い特性があるの。おお、やっぱりすごいのか。他の防具の耐性をさらに強化してくれるというものなんだけど。だけど？バグか何かで、実際にはそんな効果はないわ。なんだそりゃ。魔法防御力はゼロだし、正直いらないわね。激レアアイテムなのに。というわけで、ラストダンジョンも佳境で満を持して登場する、見た目と魔法攻撃が凶悪すぎる、フェイズを紹介したわ。次は、ゼムスマインドよ。出たぜ、今週の鬼。月の地下渓谷の真相部、地下11階で出るわ。ゼムスの思念が実体化したのかしら？こいつは本当に本当に凶悪だぜ。ゼムスブレスはライブラしかしないのに。これもボス戦 BGM だし、攻撃力も意外とあってびっくりするわ。でも真の恐怖はここからよ。全体根性が来るぞ。ゼムスマインドはとにかくこれね。全体への根性で、前衛キャラが脅威に変わるわ。セシルもカインもエッジもリディアも混乱して、全滅した記憶が蘇ったぞ。リディアのレベルが65以上なら、メテオで全滅ね。うらぁ。しかもさらに怖いことに、ゼムスマインドには物理攻撃が全く効かないの。そうそう、セシルでも1ダメージで驚愕したぜ。本当は300くらいは食らわせられるんだけど、自分にプロテスするから、1になるわ。300でもヤバすぎだろ。みんな混乱してるし、ダメージは1だし、思考停止して逃げるしかなかったわね。こいつもエンカウントしたら必ず逃げてたから、倒したことないぞ。ゼムスマインドを見たら、開幕早々テレポするものね。リボンに混乱耐性さえあれば。そこで、ねじり鉢巻きの出番よ。そうだ、サタナジュニア対策に全員分揃えてたぞ。ベヒーモスからも盗んだしね。ベヒーモスは、この日のためにねじり鉢巻きを持っていたのか？おあつらい向きに、地下9階でギサールの笛を拾えるから、持ってきてなくても安心よ。ここでのギサールの笛も、ゼムスマインド対策だったのか？これで対策はできたわね。あとは、魔法か召喚でゴリ押しよ。バハムートだと MP を60も消費してもったいないから崖の魔法とか使ったらいいんじゃないか？根性さえ防げれば、長引いても怖くないし。魔法を使うとシェルを使ってくるわよ。重ね崖までするわ。そうだっけ？ええ。長引くほど魔法が効きづらくなるから、バハムートやホーリーで早めに倒したらいいわ。MP がマジで足りないぞ。そこで、アスピルの出番ね。ええ？アスピルって、面白いくらい吸い取れなくないか？そうね。アスピルの威力って8しかないから。敵の魔法防御力が高くなる中盤以降は、吸い取れないことがほとんどね。ダメじゃん。でも、ゼムスマインドの魔法防御力は、なんとゼロよ。ええー。マジか。だからたくさん吸い取れるわ。シェルされる前にアスピルして逃げるのよ。ボーナスステージじゃん。倒せば、経験値も一人につき1万2000もらえるわ。おお、次は逃げずに倒してみるぜ。ちなみに、アイテムドロップは一切ないわ。なんか落とすと思って借り続けたら悲惨だな。というわけで、全体化の根性が凶悪すぎる上、物理攻撃も効かない、エンカウントイコールテレポの敵。でも混乱対策さえすれば、足りない MP を補給させてもらえるボーナスモンスターとかす。ゼムスマインドを紹介したわ。最後は、プリンプリンセスよ。やはりか。やはりよ。法の雑魚敵と言ったら、これは避けられないわね。レアアイテムの動画でも紹介したな。ええ、月の地下渓谷の地下5階、赤い牙の入った宝箱がある小部屋でのみ出るわ。そんな限定された場所にしかいないのに、さらにレアモンスターなんだよな。256分の4の確率でしか出ないわ。普通にプレイしてたら、まず出会えないでしょうね。誰が最初に気づいたんだ、っていうレベルだぜ。しかも、強さがあまりにもエグいわ。まず1ターン目で全員バーサクにされるのよ。一緒に踊りましょう。って言われたと思ったら、まさかの事態に大混乱だぜ。BGM がまたいい味出してるのよね。サンバのやつな。トラウマになるぞ。そうして回復が一切できなくなってから、5匹にタコ殴りにされるわ。攻撃力めっちゃ高くないか？そうなのよ。見た目ピンクで可愛いし、強そうには見えないんだけど、攻撃力は154よ。ブルードラゴンより10も高いし、宝箱ボスの白竜と同じくらいなの。それが5匹いるのは凶悪すぎだろ。しかも、フェイズとかは逃げられるからまだ良かったけど、全員バーサクだと逃げることもできず、全滅するのを見ていることしかできないわ。なんて恐ろしいお姫様なんだ。HP は2万もあるから、回復なしの全員バーサク状態で、5匹を倒すのはまあ無理ね。合計10万だもんな。全体攻撃さえできれば、戦闘開始後すぐに、牙アイテムで全体攻撃するといいんだけど、結局すぐバーサクするからね。素早さもかなりあるもんな。バーサクを防ぐにはどうするんだっけ？これも、4の状態以上の仕様をついていくわ。
思い出した、他の状態異常にしておくんだな。そう、4は、状態異常に優先度があるから、毒とかにかかっていればバーサクにはならないのよ。戦闘前に全員を毒状態にしておくんだな。これで対策完了よ。あとは普通に倒せばいいわ。ちょっとパーティがかわいそうだけどな。セシルだけは、クリスタルメールにバーサク耐性があるから、毒にしなくても大丈夫ね。バーサクさえ防いだらこっちのもんだな。ええ、牙アイテムの全体攻撃や、バハムートが効率よく倒せるわね。それでも、ピンクの尻尾は落とさないけどな。そもそもアラームが大量にないと、戦うことすらできないしね。そうだ、以前の動画のコメントで、アラームは使うたびにリセットしたらいいと教えてもらったぜ。そうね、ドロップするまでリセットを続ければ、アラームが大量に用意できていなくてもいいわね。情報、ありがとうなんだぜ。補足すると、プリンプリンセスはピンクの尻尾というレアアイテムを落とすの。これがあれば、チート級防具のアダマンアーマーが手に入るのに。5匹同時に出るから、確率は200分の1くらいではあるはずなんだけど、まあ、全く出ないわね。その代わり、高確率でエーテルドライなんかを落とすから、狩りしてると MP に困らなくなるわ。そうだったのか。それに、経験値を1匹で1万、5匹で5万ももらえるわ。これはとんでもないぞ。狩りしているとあっという間にレベルが上がって、アダマンアーマーいらないかも。とすら思うわ。本末転倒だな。というわけで、そもそも存在すら気づけない、全体バーサクで何もできないまま全滅のお姫様、ピンクの尻尾自体ガセなんじゃないか?と思わせた、プリンプリンセスを紹介したわ。さて、どうだったかしら?月の地下渓谷の敵がヤバすぎて、モルボルとかかすんでしまったぜ。ほんとよね。出会ったら逃げる敵ばかりだもんね。でもこれで、事前準備ができるようになったな。楽にストーリーを進められそうだぜ。その場面になったら、綺麗さっぱり忘れてると思うけどね。そんなことないぜ。混乱対策は。なんだっけ?ねじり鉢巻きね。忘れてないぞ。ちょっと聞いてみただけだ。それじゃあ、今回はこんなところかな?そうね。このチャンネルでは FF シリーズに関する様々な情報を紹介しているわ。もしこの動画を気に入ってくれたら、高評価やチャンネル登録もしてくれると嬉しいぜ。定期的に動画を投稿しているから、通知のベルマークも押して次の動画も見てね。FF 以外の解説動画を公開しているチャンネルもあるから、そっちもよろしくな。新たにドラクエに関するチャンネルも立ち上げたから、ぜひ見てみてね。URL は概要欄に貼ってあるから、ぜひチェックしてくれよな。それと、動画制作を手伝ってくれているチャンネル様のリンクも一緒に載せているわ。そっちも応援してもらえると嬉しいぜ。動画制作の励みになるから、何か一言でもコメントを残してもらえると嬉しいわ。それでは今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。